まあ正解不正解っつんがあるわけでね。まあそれは算数、数学においては計算、これは丸×はまあ正しい。まあそれを人の考え方に当てはめると正解か不正解っていうのは、これはね、自分で思ってることが正解、自分が行動したことが正解ってなるわけで、その後まあ本当に正解なのか不正解なのかっていうのは、まあすぐ分かる場合もあれば、まあかなり経ってから、なかなか経ってから分かる場合もあるわけで、まあ一概にね、これが正解、あれが正解っていうのは分かんねえと。で、そう考えると数学っていうのは非常に二元的で、もう丸と×しかねえっていうことなんじゃねえかなと今ふとね思ったんだけど、まあそれに対して和さんっていうのはどういうんなんだ。まあ和さんなんてね、全く俺学んだこともねえしね、興味を持ったことがねえんで、まあ全く知らねえんだけど、果たしてそれが二元的な丸バツで終わる学問なのかっていうのがふと疑問に今思ったな。まあ和さんっていうと、まあ関高勝がまあ有名で、まあここの上州からね、詳しくわかんねえけど江戸時代にね生きた、どちらも末期じゃねんかな。上毛カルタはなぜかね、うちの長男の母親がなんか最近勉強してるみてえで、まあカルタは昔散々やったんで、まあ頭から消えることはまずねえんだけど、まあ上州人じゃねえやつがどう、上州人が上州人に生まれ変わるということにしなきゃいけねえんだよな。いやいや、それにしてもガソリンが値上がりすぎないな、これどこまで上がるんだよ、これ上がりすぎだで。スタンドもできねえし、まあさっきの話じゃねえね、まあ安い方がいいよね、でも同じ品質だったらっていう話をさっきしてたところでね、ガソリン高えなと、まああえて矛盾してること言ってるんだけど、まあね、価格が安い方がそらいいわ。いや、そらどうすね、なんでそんな音選ばない、マスクして走んなよおめえ、なんでそういうのを選ばなきゃいけねえのかって、そらさ、みんな豊かじゃなくなったからなんだいな。さ、豊かじゃなくなったっていうのは公務員が大量に減らされたっていうことにこれ尽きる。本当に日本タバコ産業、電電公社、
民営化されてね、給料が減ってで、しまいには2005年からの市町村の合併によって公務員が大量に減らされて、地方交付税も大幅に削られて、これでね、うちらの国が本当に衰退してる。それは何が違うのか。昨日か、某葛城奈美氏がね、恋のから騒ぎの一期生だって言うんで、ちょっと恋のから騒ぎを動画で調べたわけ。やっぱね、まあそのバブル期からちょっと過ぎた頃のまあ若い女性たちだよね。まあ今の50代、まあ40代後半、まあ40代前半もいるわ、ね、全然違うもんね。まあ全然違うっていうのは、まあ、見てもらえばいいんだけど、まず服装とかその派手さとか、だからそれだけ余裕的な資金があったんだなと。もうね、戦後75年以上経って完全に終わりにさせられてるなと、ね、でこれはハワイのようにどっかの植民地にされるんじゃねえかなと思うこともあるんだけど、そのまんまアメリカの植民地になるんかなって思ってると、またこのヘゲモニーがこう変遷していくわけだね、世界に。